さて、いよいよ俺の出番かね。聖杯戦争がきれいさっぱりなくなってしばらくは気の抜けた毎日になると決め込んでいたが、なかなかどうして。あるじゃねえか、俺向きの戦場がよ。うむうむ、実に頼もしい言葉ではないか。クーフーリン、太陽の巫女よ、貴様に命じる言葉は一つ。進撃せよ、そして敵を蹴散らしてみせるがよい。世の領域へ侵入する外敵を排除するのだ。はいよ、任せな。聖杯戦争じゃ見せる機会もなかったが、戦働きは俺の得意分野だ。待ってろ、敵将さっくり仕留めてくるさね。皇帝陛下は玉座でのんびり家宝を待ってな。独走は構わんが、連携を忘れるな。私も戦場へ出るのでね。なんだよ、てめえも一緒かよ。こりゃまた嫌味な組み合わせだぜ。うん、獰猛タイプと策謀タイプ、まさに甲乙つけがたいというやつだな。はいはい、細かいことは赤マントの領分だ。俺は気の向くままに走るだけだしな。一番槍は俺がもらうぜ。当然あちらさんの敵将の首もな。なんなのよ、もうなんなのよ。なんで私の邪魔しに来るのよ、青タイツマン。ソロコンサートは大盛況、 AI のみんなも大興奮で大好評だったのに邪魔をして。興奮じゃねえよ、ありゃ阿鼻叫喚ってんだよ。何がコンサートだ、霊覚がきしんで割れるかと思ったじゃねえか。実際メリメリきしんでたしな。いいか嬢ちゃん、そもそも歌ってな、戦に死した勇士の遺産を紡ぎ果ての夢を歌い、時には女の涙あたりを語ったりするもんだ。嬢ちゃんのやってるそれはただの絶叫だ。知った吟遊詩人を見習いやがれ。いい裏山があったら紹介してやるからよ。何よそれ、何よそれ。私はみんなを楽しませてたじゃない。でも諦めないわ、次会った時には覚悟することね。クーフーリン、絶対私の歌に聞き惚れさせてみせるんだから。あ、なんだ消えちまったか。あちらさんのレガリアの力の一端ってやつかね。首は取らなかったが、まあこんなもんで十分か。あれはあんたの馴染みだろ、皇帝陛下。うん、無論構わぬ。あれなるエリザベート・バートリーはいずれ歌で雌雄を決すべき相手。しかしなんとも残酷に乙女のハートをえぐるものだ。さすがはクーフーリンといったところか。言葉の槍であってさえ天下無双、まさに心臓を一突きだ。ともあれご苦労。うむ、見事な戦運びだったぞ、太陽の巫女。次もぜひ頼もうではないか。ローマ領域と拮抗する女王の陣営か。随分と破格のサーヴァントを揃えているようだが、生きる城塞中原の猛将を制御しきるとは、敵ながら見事な手際だ。バーサーカーの扱い方を心得ている。さらには敵方の領域支配者も独自の方策を持っている模様。どうするね、
険の中へ自ら飛び込むようなものだが。そりゃ願ったり叶ったりだ。アトゴーラなら俺の独壇場だからな。相手があのバーサーカーなら申し分もねえ。領域の支配者ともども仕留めてやるよ。僭越ながら今回は私も協力いたしましょう。セラフの神王のもとに集った無双の英雄たちよ、存分にその力を振るわれるとよろしい。ほう、何でしょう太陽の巫女。この私が参謀補助を仰せつかったことに異論でも？いや何、互いにセラフじゃ古株の部類だ。てめえがどういうやつか知ってるつもりでいたが、まさか自分から戦いに加担するとはね。どんな心境の変化ってやつだ？いや、冷静冷酷なてめえに心境なんて言葉を使うのは無礼だったか。相変わらず冗談がお上手だ、巫女よ。私は忠実な神王のしもべにしてムーンセルの義士、それ以上でも以下でもありませんとも。ま、そういうことにしとくか。せいぜい参謀役とやらに勤しんでくれや。そろそろ行くぜ。てめえらにクランの猛犬の牙を見せてやるよ。認めたくはありませんが、ここまで到達された時点で私の敗北は決定していたようですね。あなたの勝ちです。好きにしなさい、ランさん。なんだよ気持ち悪いな。潔いにも程がある。いつものこう、なんだ、忍び寄るような陰湿さはどうした？それがてめえの巣ってわけか？それとも今回はマスターがいないせいか？一つ尋ねるぞライダー、なぜ女王の帝国とやらに組みして戦った？名武もどきに神戸を垂れるような女か、てめえが。あなたこそ暴君として人類史に名を刻んだセーバーの側に立つ男とは思えませんが。そいつは俺を買いかぶりすぎだし、あの皇帝陛下を侮りすぎってもんだろうな。あれはあれで大層真面目なもんだぜ。どっちもまあ真剣にセラフの未来を考えてやがる。少なくともあのメギツネ、メイブモドキの女王よりはマシだろうよ。そうですか。そちらのセイバーは前向きのようですね。お？隠していた殺気も消えたな。最後の一髪もなくなったか。つまらねえが仕方ねえ。ならこっちもてめえの心臓を貫く理由はなくなった。ま、元から女を殺すのは好みじゃねえしな。私を殺さないのですか？あのランサーとは思えない反応ですね。女をなぶる趣味があるように見えるか。俺がてめえから頼まれなきゃ殺さねえよ。次に戦場で会えば手加減なしで心臓をえぐる。分かったらさっさと消えな。ん？領域の支配者めの反応が消えたか？これはレガリアの機能で疑似転移でもしたか？ともあれ見事な働きであった。さすがよなクーフーリン。
ヨウのことも何やら褒めちぎっていたようだしな。褒めてねえよ、素朴な感想だっつうの。オウ君かと思えばガキみたいに素直にはしゃぎやがって、やりづらいぜ、ったく。破壊の軍勢、世界を砕く第三の陣営ね。随分とまあ派手な戦場になってきたじゃねえか。トップサーバントだかなんだか知らねえが、こちとらセラフのベテランだ。長官ホヤホヤの新参にでかい顔はさせられねえな。聞いてるか、アーチャー。最後まで一番やりはこの俺が務めてやるぜ。ありがたく思いな。それはありがたい。今回の敵はかつてない軍勢だ。誰よりも対集団の戦いに慣れている君が適任だろう。なんだよ、気持ち悪いな。憎まれ口の一つもなしか。はっ、そりゃ本気で戦局がまずいってこった。いいね、火が入った。胸騒ぎも最高潮だ。最高の獲物に出会えそうじゃねえか。決着ってやつだな。旗の聖女さん、おとなしくそこで転がってな。ま、返事は無理か。心臓をやられちまったらな。それとも何か、てめえ心臓の替えでも持ってきたか。いやはや哀れな旗持ちだ。猛犬ごときに噛み殺されるとは。戦場をかける狂犬が一匹、片手で払いのけられもせずにトップサーバントを名乗る道理もあるまいに。そうかい、犬と来たか。なんだ、か弱き女を噛み殺した程度の犬がこの俺にその牙を剥いてみせると。そうか、まだ腹が空いているのか。しつけがなっていないのは見ればわかるが、我慢も品位も足りぬとはな。バカ言ってんじゃねえ。品位はともかく、我慢は人一倍だ。人並みの忍耐ならとっくにその口に穂先を突っ込んでる。構えな、そのご大層な鎧ごと砕いてやる。ああ、勘違いするんじゃねえぞ。正々堂々の戦いをさせてやるって意味じゃねえからな。片手とかなんとか言ってたからよ、構えた瞬間に指一本動かす暇なく殺してやる。愉快愉快、身の程をわきまえぬ犬が吠え狂う。前座のにぎやかしには合格だ。いいだろう、我が宝物庫に秘めし輝きの一端をくれてやる。そして死ね、自らの矮小さ卑小さに泣きむせびながらな。その心臓を